曹操は劉備の軍と合流し、可否で寄進呂布を討ち取る。董卓から続いた暴虐の連鎖はここに小さな終止符を打った。その2年後、巨匠に身を寄せる劉備が曹操暗殺の計画に加担する。だが計画は失敗、曹操は逃亡する劉備を追い再度可否へと進軍。劉備軍を散々に打ち負かすと、劉備の義弟関羽を食客に迎えた。盛況な軍、治癒に長けた将、そして希代の武人関羽、これらが揃った今、曹操は袁紹と蚩尤を決すべく動く。広大な河北を有し、盛況な大軍を擁する名族袁紹。だが今の勢いと集いきた力ならば、それに打ち勝てるはず。曹操は中原の覇者となるべく、決戦の地関東へ向かう。曹丕、楽進、各からの心も対戦を前に熱くたぎっていた。楽文献、一番槍はお任せください。さて、今さら言うまでもありませんが、飛騨の兵力差は歴然、つまり正面からぶつかるという選択肢はなしです。分かりきったことはいい。で、それをどう打開する？では、そこからは俺が。今、白馬遠心の2つの私が遠将軍に抑えられています。まずはそこを急襲、守備を落とせばこちらの共闘法が出来上がりというわけです。ふん。だが敵も手をこまねいてはおらんだ。そう、そこで陽動が必要なんですよ。あの大軍の注意を引き、正面からぶつかる役です。ふん。ああ、では僭越ながらその役目、私が受けたまわります。いいね、学神殿、よくそ名乗りを上げてくれた。いえ、私ならば捨て駒になってもいいかと思い。いやいや、捨て駒は困る。そこが崩れたら敵は曹操殿に一直線だ。なんと、主力は白馬と遠心に回すことになる。そちらを援護する余裕はないだろう。殿の命運はあんた次第というわけだ。ということで、よろしく頼んだよ。なんと、とんでもない大役を引き受けてしまいました。時間ですね。楽文献、行きます。はっ。こちらが数で劣る以上、成功法は難しい。陽動しつつ白馬遠心を吸収しましょう。敵の陽動は楽進殿を中心に、関羽殿、李天殿は白馬の遠心を頼みますよ。正面を抜かれては勝ち目がなくなる。お役目重大だが頼んだよ、楽進殿。戦線で敵に当たるは武人の誉れ。楽文献、全力で戦います。ちょうどいい、我が知略を跳ねさせてもらおうか。どこで読む？
燃将軍には私と武を競う猛者はいないのか。ええ、そんなやからめ、あやつを撃ち我が軍の力を示すのだ。うまく燃将軍を釣り出せばよだ。さて、ここからが勝負だね。自由で葬ってくれるわ。これ以上は持たぬか。勝負は決しよう。おう、その情報を信じてみよう。家計部隊の軍勢、武将へと向かわせよう。家計部隊を倒されたら策がなりません。私が前に立ち、彼らを守りましょう。以上勝手な真似はさせん。あやつを狙え、即刻撃ち果たすのだ。さあ、あいつは俺が追うぞ。これ以上暴れさせてなるか。どうでしょう。
生き延びていてくれた。うん、このようなところで会えるとは。この時をどれほど待ち望んだか。暴走殿、恩義はお返しいたした。拙者は兄龍玄徳のもとへ参いたす。なんだろう、義理がたい男よ。私の手元に置いておきたかったのか。これで嘘はじきに燃えるでしょう。私は引き続き敵を倒しに行きます。工作が成功。武装が炎上しました。この超春雷、無様な軍には身を置けません。曹操軍こそ私にふさわしい軍ですね。では私はこの機に敵陣に攻め込みましょう。ああ、なんと壮麗な戦ぶり。さあ、私が可愛がってあげましょう。この位置に乗っていいですか。うまくいったみたいです。誰よりも早く。頼りになるお方のようですね。私もお仲間に加えていただけないかしら。力では勝てないとまだ分かりません。ならばその身で思い知っていただくのみ。そう、私を殺す気か。幼き頃よりの友である私を、官室の名族たる私を。お前は私の下にいるべき男なのだ。それ以上言うな、炎章。お前の男が軽くなる。名族の女、強大な軍、力を持ちながら過ぎ去りし天下を求めたか。何を言っておるのだ。そうそう、それが分からぬから負けたのだと言っている。今生の別れだ、炎章。わしはお前を乗り越え天下を目指す。しかし、こうも見事に勝てるとは。
恐れ入ったよ、カクカ殿。おっと、カクカ殿。すまない、少し頭を使いすぎたかな。さあ、これで世の情勢は大きく変わる。私たちの策で曹操殿を天下へと押し上げよう。